空が青いなはい、おはようございます。今日は3月7日土曜日でございます。はい、今日はねすっかり天気も良くてですね、暖かいでございます。はい、何やら日中もね、暖かくなりそうな予感でございます。はい、ということですが、今日ね今日っていうかもうしばらく、だいぶ前からねこちらねお米フットさんのお米を1袋500円でね販売し始めましたんで、もしよろしかったら、リサイクルショップにお越しください。あとねしいたけの原木、金をね出金いたしましたんで、それもね欲しい方いらっしゃいましたらリサイクルショップまでお越しくださいということでね、またいろいろ物が入ってまいりました。はい、ガラクタから何からねほんとさまざまなものがですね、いろいろ入ってきてますんで、一度ね、ぜひリサイクルショップ見ていただくとですね、面白いものがいっぱいありますんでね、はい、こんなものまであんのみたいなところまでありますんでね、ぜひ、お近くの方はいらっしゃってください。はい、ということで、今日も頑張ってやってまいりたいと思います。よろしくお願いします。なんかやる気ないんだけど今日は月はい、ということで毎朝のモーニングルーティンでございます。写真撮っていきたいと思います。こちら扇子、こちら扇子、こちら扇子でございます。はい、写真撮っていきたいと思います。はい、それではさっき撮った写真をメルカリにアップしていきたいと思います。はい、ということで本日は以上となります。ご視聴ありがとうございました。だいぶね天気も、晴れてきまして暖かくなってまいりました。はい、ということでね、今日これからまた、フッツラボハウスセカンドに行って床解体したいと思うんですが、ちょっとね尺が足りないもんでね、お話しさせていただきたいんですけども、引き寄せの法則なんですけど、はい、よく皆さんね年取ってくるとね、僕は何をやった、脳梗塞をやった、心筋梗塞やった、前立腺肥大やったとかね、結構、話してる方いらっしゃると思うんですけど、病気の話をするとね、病気を引き寄せます。はい、ですのでね、なるべく病気のことを忘れた方がよろしいかと思います。はい、どうしてもですね、話題がですね病気の話になりがちなんですけど、病気の話をすると、結局頭の中で病気の思考をしてしまうので、はい、次にまたさらに病気の、引き寄せをしてしまいますんでね、病気の方はねなるべく、忘れる、お話をしない、はい、そういうことをね心がけた方がよろしいかと思います。はい、でね、さらにもうちょっと踏み込んで、お話しするとですね、病気のことを考えると病気引き寄せるんですけど、病気を治すことを考えるとですね、はい、病気治ります。はい、ですのでね、病気の話をした後にさらにそれを治す方法を考えるとですね、治すアイデアや治す病院や治す情報が入ってきますんで、さらに踏み込んでやってみてください。前もちょっと話したかもしれませんけど、仕事したい、仕事しなきゃ、仕事見つけなきゃって思ってるだけだと、適当な何でもいい仕事が舞い込んできます。はい、ただ、例えば年収1000万行きたいんだとか、私は
IT 関係に行きたいんだとか、もうちょっとね踏み込んで細かい、ことをですね考えると、そっちの方向に引き寄せられますんでね。はい、なんですかね、考える、方法、思考する、イメージするね、方法をちょっと考えてみると、また人生ね新たに、楽しくなると思いますんで、もしよかったらチャレンジしてみてくださいということで、ということで今日は終わりとなります。ご視聴ありがとうございました。もしよろしかったらチャンネル登録と高評価ボタンお願いしますということで、ドローンいたします。ドローン。はい、ということでね、午後からまた、フットラブハウスセカンドやってまいりました。はい、あったかいと思ったんですけどね、意外や意外、風が冷たいでございますね。はいということですが、はい、関係ありませんけどね、はい、床板今日もね、解体していきたいと思います。ということで本日もよろしくお願いします。はい、ということでね、今日はね、もうほぼ取りましたね、コンパでね。あとこの2枚ですかね、はい、を取って、それで根だと、なんだっけ、これねを取っていきたいと思います。ということで、ということでね、今日もね、すいません、床解体動画となっております。申し訳ございません。はい、今日はね、ちょっとまたね、お話しさせていただきたいんですけども、よくね、私のこと優しくしてくれない、なんで私のこと優しくしてくれないのっていうね、女子がたまに言います。はい。そういうね、女子にね、一言言わせていただきたいんですけど、他人様に優しくしてほしいんであれば、まずはね、自分が、人に優しくしてあげると。自分がって自分の方向ばっか向いてると、最近ね、優しくしてくれないと、思うかもしれませんが、裏を返せばですね、自分が人に対して優しくしてないから優しくされないと、そういう可能性が非常に高いということでございますんでね、やはりね、優しくされていないと感じる方はですね、自らですね、人に優しくしていないという可能性が非常に高いわけでございます。これがね、異性とか、恋人とか、旦那とかに限らずですね、友達でもそうですし上司でもそうですし、近所の人でもそうですし、お友達言ったかなもうそうですし、
ありとあらゆるですね人にですね普段から優しくしてるとですね、優しくねされます。これね釘の頭がねもう錆びてね、取れなくなっちゃった時はですね、電気屋さんはこれニッパでね、外します。はい。ということでコンパネ全部ね外し終わりましたんで、このネダをね、外していきますが、これがねまたバールで簡単に取れないんですよ。はい。両サイドからね、5寸釘を打ってますんでね、はい、取れませんでした。ということで、ちょっとね1本だけ今チャレンジしてるんですが、いやーこれがねまたね、結構大変でございます。ということでね、ちょっとインパクトドライバーをね出してきまして、不思議なことにですね、片側は、ネジで留めてまして、片側は、5寸釘で売ってると、そういう形でございますんでね、外していきます。ということで、優しくされたいなら自分から優しくした方が早いということでございました。はい、ということでね、本日の作業内容はこちらとなります。はい、全部ねコンパネ取りました。で、大引きネダをね、外していこうかと思ったんですが、またこれもねこんな太い釘で、こんな太い釘で売ってます。ちっとや外じゃ取れませんね。はい、また時間かかります。ありがとうございました。はい、ということで本日は以上となります。ご視聴ありがとうございました。はい、ということでね、コンパネは全部ね剥がしました。で、大引きネダどっちだっけをね今外そうと思ったら、5寸釘っていうんですかね、昔のね、しっかり、打ってますんでね、なかなか抜けません。ですのでまた一本一本ね、抜いてから外していきたいと思います。ということで本日は以上となります。ご視聴ありがとうございました。もしよろしかったらチャンネル登録と高評価ボタンお願いします。ということで以上となります。ありがとうございました。なんか疲れた今日は。ゲッツ